デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日は MS17B の静的リビジョンについて詳しく見ていきます。まずは必要な工具を準備しましょう。工具としては、プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてピンセットが必要です。これらを用意しておきましょう。次に、外装を注意深く外しましょう。外装を外す際には、必ずすべてのネジを取り外してください。特にトルクスネジに注意が必要です。外装が外れたら、内部の清掃を始めます。ここでは、エアダスターを使ってホコリを吹き飛ばすと良いでしょう。内部のクリーニングが完了したら、次のステップに進みます。ここで、この作業が難しいと感じる方もいらっしゃるかもしれません。そういった場合には、私たちが提供している義務のない専門診断をぜひご利用ください。専門家があなたのデバイスを確認し、適切なアドバイスを提供します。次は、内部コンポーネントのチェックです。この段階では、すべてのコネクターが正しく接続されているか確認します。特に、メモリーやストレージの接続部分は慎重に確認してください。接続が緩んでいると、パフォーマンスに影響が出ることがあります。もし、これらの作業を自分で行うのが難しいと感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。簡単に申し込むことができ、手間をかけずに修理を依頼できます。すべてのチェックが終わったら、ネジを締め直して外装を戻します。この際、各ネジを均等に締めることが重要です。最後に、電源を入れて正常に動作するか確認します。修理前には必ず見積もりを提供しますので、安心してご依頼ください。電話不要、移動不要で、手軽にサービスを利用できます。これで MS17B の静的リビジョンの手順は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。